続いては胃の検査のためのレントゲン撮影。まずは胃を膨らますために炭酸を飲みます。はい、どうぞ。はい、すぐお水でごくんと飲んでってくださいね。ゲップしないように頑張って押さえてください。ゲップしないでください。もう一回飲みますね。また頑張って飲んで。はい、お水でごくんと飲んで。胃をね、膨らませる。はい、頑張ってゲップ押さえて。大丈夫。